せの水って書くブランド、品種です。梨大好き。ほんまに一番好きかもしれん。とにかく食べ物全部旬の時期がね全然わかりません。全くわからへん。なんかそういうのを意識せずに生きてる。なんかもうあったら買うみたいな。イチジクもね最近すごい好き。なんか昔むしろちょっと苦手やったけど、大人になったかな。イチジクを好きと言えるのは大人になった証拠かもしれんな。大人になったけどね、イコール成長とは限らないんだよ。成長してないな。なんかもうずっとお金がない。転職してさ、収入増えたのに、転職成功する前に4ヶ月半違う仕事したんやけど、その時の収入がもう著しく少なくて。まあでもさ、やっぱさ、必要なもん買わなあかんやん、生活もさ。で、そういうのをちょっと分割払いとかにしちゃってて、それのちりつもの支払いが未だにあって、やばいよな。これちりつもプラス東京に観劇行くのに新幹線のチケット代とかが舞台の観劇はもうほんまに今しかないから、もうその時に行っとかないと、もう逃したら演者さんだって次再演する時はもう違う人がやるかもやしとか、生のものはねほんまに今しかないから、もうそこは妥協できんのよ。おいしい。